視聴ありがとうございます。トロピ大塚です。このコーナーでは毎回マジックに関することをランキング形式で紹介していきたいと思います。というわけで今回のテーマはこちら、緑のベストカード5選。緑はですね、自然や生命の色であってですね、誕生や成長とか動植物みたいなイメージがマジックの世界ではあります。まあ、カード効果としては、マナ加速を行ったりとか、あとはクリーチャーの強化が得意だったり、まあ、そもそも緑のクリーチャーは高精度のものが多かったりします。そしてですね、そんな優秀なクリーチャーを、まあ、デッキから召喚したりとか持ってきたりとか、そういうのも得意な色になってます。はい、そんな緑のベストカード5選なんですけれども、まあ、今回も人気とか、まあ、強さ加味した上で、まあ、独断と偏見で選んでみました。というわけでトップバッターは適者生存です。緑1マナとクリーチャーカードを捨てることでデッキから新たなクリーチャーを手札に加えることができるというエンチャントです。まあ、つまりですね、手札のカードをゲームの状況に合わせて好きなクリーチャーに変えられるというわけです。まあ、皆さんもね、ゲーム終盤に頼む、強いクリーチャー来てくれ、ドロー、あ、ラノワールのエルフみたいな経験ありませんかね。まあ、そんな時にもこの適者生存があれば、まあ、ラノワールのエルフを捨ててフィニッシャーを持っていくっていうことができるんですね。まあ、そんな風にシンプルに使っても強力なんですけれども、実はもっと恐ろしい使い方も存在します。近年ヴィンテージで注目されているのが復讐ズタ、そしてうつろなものとのコンボ。まず手札から復讐ズタを捨てて、また復讐ズタを持ってきます。そしてまた捨てて火を浴びるルートワラを持ってきます。こいつは手札から捨てると代わりに0マナで唱えることができるという効果を持っているクリーチャーです。そしてルートワラを捨てて場に脱出、さらにサーチでうつろなものを持ってきます。ここですでに3枚手札を捨てているので、うつろなものをわずか0マナで唱えることができます。すると捨てたはずの復讐ズタが場に戻ってくると、まあ、わずか緑3マナで場に13点分のクロックを生み出すことができてしまうんです。ヴィンテージではですね、今このデッキが大暴れしています。まあ、あまりに強すぎるため、今ではヴィンテージと統率者戦でしか使用が許されていません。続いてはドルイドの誓い。自分より相手が多くのクリーチャーをコントロールしていたら、デッキの一番上からカードをめくっていって、最初にめくれたクリーチャーを直接場に出すという2マナのエンチャントです。マナコストという概念を無視してデッキからクリーチャーを召喚できるんです。でも、もしクリーチャーを相手が出してこなかったらと思うかもしれないんですけども、そんな不安を解消するのが禁忌の果樹園という土地カード。5色何でも出せる土地なんですけれども、デメリットとして相手に11のトークンを与えてしまいます。まあ、普通に使うにはやや使いづらいこのカードなんですけれども、そう、ドルイドの誓いとの相性は抜群。まあ、これで相手に無理やりクリーチャーを押し付け、こちらはまあエムラクールだったりグリセルブランドだったりとか、まあ、兄弟でクリーチャーを叩きつける、まあ、それがこのカードの恐ろしさです。もちろんレガシーでは禁止、ヴィンテージでその名を冠したオーストと呼ばれるデッキで使われて猛威を振るっています。続いてはマナクリーチャーの象徴とも言えるカード、極楽鳥。マジック最初のマナクリーチャー01と戦闘は不向きなんですけれども、1ターン目に出すことができて好きな色マナが出せるんで、まあ、序盤のマナ加速に最適で多色デッキでも愛用されました。また飛行を持っているんで、ゲーム後半に相手の飛行クリーチャーをブロックしたり、まあ、オーラをつけて強化したりと柔軟に使うことができました。まあ、極楽鳥に怨恨つけるっていう動き、昔のプレイヤーだったらあるあるだと思います。一番最初のアルファ版で収録されてからほとんどの基本セットで再録されてきたことから、長らくスタンダードから退場することなく多くのプレイヤーに愛用されてきました。極楽鳥でマナを伸ばしてから早いターンに切り札を出すという展開が強すぎたため、即座に除去しないといけない脅威として認識されました。まあね、鳥を見たら焼けみたいな言葉もあるくらいです。通称バッパラとかバーパラとか言われるんですけど、皆さんどっち派ですかね。さあ、次4つ目はチャネル。ライフを無色マナに変換できるという操作にです。初期ライフ20から変動がなければ一気に19マナ出すことができてしまいます。昔はライフの数値が今よりも過大評価されていたということもありますが、まあ、マナ加速が得意な緑といってもさすがにこれはやりすぎではないでしょうか。もちろん悪用されてマナアーティファクトと合わせて X=20 の火の玉が当時は飛んできたそうです。この逸話から転じて海外にはチャネルファイヤーボールというカードショップもあるくらいです。現在では死者の鏡を使うことでチャネル状態で何度も転生、まあ、復活してマナと呪文を連打して鬼門の触手で勝つというデッキがヴィンテージに存在します。こちらもヴィンテージで1枚制限、統率者では禁止カードに指定されています。
さて5選最後に紹介するのはクリーチャー。勘のいい皆さんならこれから何を紹介するか分かった人も多いんじゃないでしょうか。まあ、最初の頃はね強いかどうか分からず、まあ、徐々に時代を経るごとに、まあ、評価されていったクリーチャーですね。そう氷のワームです。3回攻撃が通れば勝つ、まあ、76という圧倒的なパワータフネスを持ち、まさにファッティの代表格。このカードの強さは氷河期の最悪の象徴とフレーバーテキストに書かれているほど印象的でした、まあ、というのは、はい、冗談なんですけども、まあ、実際にはそんな強くはありません。てかぶっちゃけ弱いカードになります。ですが今なお多くの人に愛されている氷のワーム、なぜここまで愛されているのかというと、まあ、イラストのインパクトやアイスエイジのパッケージにもサムセットの目玉のように印刷されていたり、まあ、やたらとね、まあ、メディアで多く登場していたからなんです。しかも登場する割にはそんなに強くはないというね。また初心者にマナだけやたらかかって特に何の効果もない大きいだけのクリーチャーは実はコストパフォーマンスが悪く弱いということを教えてくれるカードでもあったそうです。ネット上ではやたらと信奉者が多く、まあ、降臨様と崇められて、パワータグレスの、7月6日にはですね、まあ、降臨の日としてファンに祝われたりしているそうです、まあ、ある意味マジックの歴史を象徴する一枚、緑を語る上でこのカードは外せないでしょう。まあこれは番外編として、まあ、本当の5選最後のカードを紹介いたします。5選最後に紹介するのはタルモゴイフ。こちらは全ての墓地にあるカードの種類によってサイズが変動する2マナのクリーチャーです。そんなに墓地に何種類のカードが落ちるのと思うかもしれませんが、使い切りのインスタントソーサリー、そして戦闘や除去が絡むクリーチャー、さらには、まあ、フェッチランドなどで墓地には自然と3から4枚ぐらいのカードが落ちていきます。なのでそれだけでタルモゴイフは2マナで3、4とか4、5とかのサイズになっちゃうというわけですね、まあ、同じ2マナ行きクリーチャーにはまず負けないサイズですね。ちなみに現段階での最大のサイズは8、9、まさにコストパフォーマンスの代名詞。墓地対策すればいいんじゃないと思うかもしれないんですけれども、まあ、全ての墓地を参照するので、たとえ相手の墓地を全て追放しても自分の墓地を糧にまたタルモゴイフは大きくなってしまうので、完全に無力化するのはお互いの墓地を継続的に空にし続ければならないっていう感じですね、まあ、そんなタルモゴイフなんですけれども、当初は見向きもされず、まあ、安価で取引されていたそうです。まあ、それから使っていくうちに徐々に評価されて値段が跳ね上がったカードとしても有名です。まあ、最初はなんか100円ぐらいで、まあ、最終的に一番高いところに2万円ぐらいになったりしてましたね。今では主にモダン環境で緑の入るデッキの主力アタッカーを務めています。というわけで緑のベストカードを紹介しました。まあ、このカード入ってないよというの、まあ、あるかと思いますので、そちらもぜひコメントの方よろしくお願いいたします。というわけで今回は以上になります。高評価、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それではまた。